サポーターっていうのはやっぱり役割があると思ってて、自分の中だけじゃなく自分の持ってる熱を周囲に伝えていくっていう責任と、アルエアネエビバスレル俺らの一生言われるんだ2番手だってって長野県で。要するに伝統的に対立構造がサッカー以外の部分でもあった、クラシコと呼べるような試合は長野対松本で、0時しましたね3で巻いてるね。あのアルビンに2万人がね入ったら最高だねという今でも思ってる夢のもと。松本ってあんまり誇れるもんなくて、 J リーグなんて夢どこじゃない。長野でそんなことはありえない。なんで浮かす必要あんだおめえ。僕のチームじゃないけど、その時なんで J リーグのかけらもないよね。